はいどうもピオキングです。今日はですね久しぶりの実写ということでどうしてもですね紹介したい方がいてこの動画を撮ってるんですけど、ただ今ね寝ちゃってるんですよね。ちょっと起こしてね連れてきますね。じゃじゃーん、猫ちゃんです。8月の頭ぐらいかぐらいにですね、あの猫ちゃんがうちに来まして、もうこの子とですねずっと一緒に暮らしてます。それをですね今回あの動画でご紹介したいなと思いまして、今回このねあの実写を撮ってるんですけど、メスの猫ちゃんですね、短足のマンチカンです。耳もねこう折れてるんですよ。ちょっと見たらわかるかな、こう耳もね折れているような感じで、今寝起きなんでねちょっと目つきがねすごく悪いんですけど、もう本当はねもうコンパスで描いたようなまん丸でめちゃくちゃ可愛いんですよね。今後ねあのツイッターとかも上げていくんでですね、あの猫ちゃんが好きな方はねツイッターのフォローよろしくお願いします。ずっと見ようけど何よ、ちょっと今日目つき悪いやんか。あ、動画に出る気緊張しちゃうんやね。そうやろ。でなんでねこの子と一緒にね暮らすことを決めたかって言ったら、まあ、特にね理由はないんですけど、ずっと前からですねもう僕猫がですね好きで好きでもうたまらなかったんですよ。そして僕ね基本的にいつもねあの編集ばっかりやってて、やっぱ癒しが欲しかったんですよね。なんで今回一緒に暮らすことに決めました。まあといってもね僕あのニャンチューバーでもないし、実写をねめったに撮ることもないんで、まあなかなかですねこういう動画にすることはないとは思うんですけど、もしかしたらですねショートとかに多分上げていくと思います。まあツイッターには多分ねあのボンボン上げていくと思うんで、あのぜひそちらの方も見ててください。まあうちに来てねまだ1ヶ月ぐらいしか経ってないし、もうだいぶねこの家には慣れてるんですけど、触られることを嫌がるっていうか、まあ眠たい時はああやってねずっとこうされるがままみたいな感じになってるんですけど、ちょっとね今ご飯食べ行ったんですよ。ちょっと見に行ってみよう。まあうちですねこうやって自動で出てくるご飯のあのやつも買いまして、まあ水はね100均にねこういうのがあったんですよ。ペットボトルを刺してあの水が出てくるみたいな、まあこれを定期的にね洗いながらうちは使ってますね。足がね短いからここにね手をつくんですよ、この猫ちゃんは。ほらでも美味しいね、ねっちゃ美味しいかいっちゃ。寝起きでこんなん食べて飲むかわかんかね。多分この後ねすぐ水飲むと思う。まあ3ヶ月ぐらいの子猫ちゃんなんですけど、まあちょっとわかるかな、手が僕の手そんなに大きい方じゃないんですけど、まあ手よりちょっと大きいぐらいでねかなりちっちゃいんですよね。見て見てほら、まあ、こういう手のねもう汚い、もうここに手入れたらここご飯食べるところやろもう。でこの子の名前はですね、テン、ひらがな2つでテンって言うんですよ。なんでねその名前をつけたかって言ったら、初めてね会った時天使みたいな可愛さだったんですよね。だからもうそっから取ってテン。めちゃくちゃ簡単なんですけど本当にね可愛くて、毎日毎日ね、ねテンちゃん、テンちゃんおいで。ちょうどね今ねカメラスタンド、これねめったに出さないもんだから、ちょっとそれがね気になってしょうがないのかな。でこの子のね特徴っていうか、なんかすごい可愛いところがあって、僕がねあのトイレに行くじゃん、あのトイレに行ったら絶対ついてくるんだよね。で僕ね寝るときベッドなんだけど、ベッドにも絶対来るんだよね。ちょっと見ててね、今からトイレに行ってみますね。じゃあね今廊下渡ってあのトイレに行きようんですけど、まあトイレはね映しません。でここで
待っておきます。今僕ねトイレの便座座ってるんですけどね、多分出てくると思います。ちょっと待ってみましょう。ほら来た。もうこうやって来るから、最近ねトイレを閉めてするっていうことがねもう全くなくて、来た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 、どうしたんねん。もうこれがすごい可愛くて、あのもうトイレを閉められなくってね。可愛いね。ん？ということでちょっと戻りますか。まあ、今回はね、まあ、ただ紹介したかっただけなんで、あの簡単な動画にしますけど、今後ともこのピオキングとテンちゃんよろしくお願いします。寝室にも来るんですよ、こうやって。ほら来た。でベッドで一緒に寝るんですけどね、踏み台をね用意してるんですよ、ここにテンちゃんが上がれるように。多分ね踏み台上がってくると思う。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。